いやー虫よ虫。霊夢、一体どうしたんだぜ。寝床に虫が現れたのよ。私の絹のパジャマを汚さないでほしいわ。宿女の天敵だから虫って本当に厄介よね。霊夢、シルク、つまり絹の原料は蚕から取れる糸なんだぜ。ひぃ、人間はこんなグロテスクな虫が吐き出す糸を素材にして服を作るのね。そうなんだぜ。蚕の幼虫はさなぎになる際に頑丈な繭を作るんだけど、その繭から取られた糸が絹糸、シルクなんだぜ。そしてこの生糸を作る工場は世界遺産に登録されているんだぜ。富岡製糸場よね。明治時代に多くの女性がここで働いていたと聞いたことがあるわ。一体どんな折檻を受けながら働かされていたのか気になってたのよね。明治の働く女性イコール強制労働のように連想するのは良くないんだぜ。実際には、就労や寮生活を通じ、他者との関わり、民主主義的価値観、家事運営能力を学ぶ場でもあったそうなんだ。文明開化とともに、女性の社会進出のきっかけとなる場でもあったのね。ちょっと地味なイメージがある世界遺産だったけど、興味が出てきたわ。というわけで今回は、世界文化遺産の中でも、産業遺産というジャンルに位置する、富岡製糸場と絹産業遺産群を、紹介するんだぜ。富岡製糸場と絹産業遺産群は、群馬県富岡市の富岡製糸場、及び伊勢崎市、藤岡市、下仁田町の養蚕関連の史跡で、構成されているんだぜ。長い間生産量が限られていた生糸の大量生産を実現した、技術革新、そして世界と日本との間の、技術交流をテーマに、2014年に世界文化遺産として登録されたんだぜ。虫の茶番から始まったのに、世界との交流ってすごくスケールが大きい話に発展したわね。そもそも、虫から絹になるまでの過程がよくわかんないんだけど、どういう過程を経ているのかしら。絹は、こういうプロセスで作られるんだぜ。1、蚕の餌となる桑を栽培する。2、蚕を育てる。3、蚕の繭から生糸を作る。製糸4、製糸工場から出荷された生糸を絹製品へ加工する。餌の栽培から始まるって、すごい大変なプロセスなのね。こりゃ大量生産が難しかったっていうのも、理解できるわね。大量生産自体は19世紀のヨーロッパで始まったんだけど、この頃開国した日本は富国強兵の下で、その技術の輸入に努めたんだ。そして官営模範工場として富岡製糸場が設立、全国各地の製糸業が近代化したんだ。さらに日本独自に養蚕の技術革新も起こり、原料となる、繭の大量生産に成功。その結果、日本は20世紀初めには、世界中に安価で良質な生糸を輸出できるようになったんだぜ。さらに第二次世界大戦後は、生糸生産のオートメーション化にも成功。自動葬式は世界中に輸出され、絹の大衆化に貢献。現在も世界の絹産業を支えているのよね。そうなんだぜ。作るのに手間がかかって高級だった絹を、より身近な存在に変えることにつながったんだぜ。私たちのお洋服や、フィギュアスケートの衣装なども、富岡製糸場の発展のおかげで、手に入るものなのかもしれないわね。そういえば、西の西陣、東の桐生と言われるくらい、群馬って着物が有名だものね。江戸時代後期からの特産品として桐生織が有名だったくらいだし、気候や地形からも群馬は養蚕に適していた地域だったのね。でも、登録済みの世界遺産の中に産業遺産って、他にもたくさんあるわよね。確かに絹の世界的な流通には貢献したでしょうけど、どうして世界遺産になれたのかしら。確かに工業、製造業、水産業など、様々な産業遺産のジャンルがあるんだけど、絹産業そのものを主題とする世界遺産は、存在しなかったんだぜ。なるほど。繊維工業に関連する世界遺産は、イギリスのソルテア、ダーウェント峡谷の工場群、などがあるけど、富岡の場合は絹オンリー。世界的に見ても、特徴的な産業遺産だったってことね。日本でも産業遺産は、軍艦島で有名な、明治日本の産業革命遺産。第2回で紹介した、石見銀山遺跡が、あるけど、これらとはそのジャンルが違っているってことね。養蚕の史跡に、これほどまでに世界的な価値があるなんて、東大元暮らしだわ。
次に、おなじみの構成資産の紹介。この世界遺産は、4つの構成資産で成り立っているんだぜ。富岡製糸場だけでなく、よくわからないけど風穴や古民家まで構成されているのね。そうなんだぜ。群馬県一帯は、古くから養蚕業が盛んだったんだけど、官営模範工場として開業した、富岡製糸場。養蚕農家の様式にも、影響を与えた人物の住宅であった、田島屋平旧宅。産業知識や技術の普及を図った、組織のありようを伝える、高山社と、冷涼な環境での産地貯蔵によって、一年中の養蚕を可能にした、荒船風穴。これらをまとめて、絹産業遺産群として登録しているんだ。まずは、一つ目。この世界遺産の中核となる、富岡製糸場。群馬県富岡市に設立された、日本初の本格的な機械製糸の工場なんだぜ。明治5年、1872年に明治政府が設立。敷地を含む全体が国の史跡に、初期の建造物群が国宝及び重要文化財に指定されてるんだぜ。世界遺産に登録されるためには、その国の法律で守られている必要があるわ。その点、ここは史跡、そして重要文化財どころか、その上位互換である国宝にまで指定されてるのね。そうなんだぜ。当初は官営だったものの、1893年に三井家に払い下げ、1902年に原合名会社に、1939年に片倉製糸紡績会社、現片倉工業に、と1987年に操業を停止するまでに、いくつかの民間企業に経営母体が移っているんだ。そんな中、戦時中の空襲を免れ、片倉工業が保存に尽力したこともあって、開業当初の木骨レンガ造りの建造物群が、良好な状態で現代まで残っているんだぜ。私、おフランスが大好きだから聞いたことがあるんだけど、富岡製糸場は、フランス人技師のポール・ブリュナを雇用して建設計画がスタートしたそうよ。たった1年4ヶ月という短い工期で作られたそうなんだけど、工場の敷地面積は、約5万7千平方メートル、建築面積は、1万8千平方メートル、延べ床面積は、2万4千平方メートル、当時の製糸工場としては世界最大規模だったのよ。それにしても開国間もない日本で、よくこれだけのものを作ろうと思ったものね。富岡製糸場が作られた背景としては、産業革命を終えたヨーロッパでシルクの機械織りが、急成長したことが挙げられるんだぜ。でも、蚕の病気が大流行したため、生糸の生産が追いつかなくなり、日本からの輸入に頼らざるを得ない状況になったんだ。日本からしてみたらどんどん輸出して、外貨を稼ぐチャンスよね。でも、輸出が急増した結果、質の悪い粗悪品が大量に出回ることになったそうよ。現代でパルスオキシメーターの粗悪品が出回っている状況と、似ているわね。いつの世も生産が追いつかないと、パチモンが流行り出すもんなんだぜ。そこで、明治日本では生糸の品質向上と大量生産が課題となったんだ。そうして親と外国人の知恵を借りて、近代的な工場を作ることになったのね。建設費は、当時の金額で24万4940円。伊藤博文、大隈重信、渋沢栄一、小高篤忠などが中心となって設立したそうよ。当時の政府のトップの人たちが関わっていたのね。次の紙幣になることでも有名な渋沢栄一は、富岡製糸場設置主任に任命されたそうなんだぜ。ポール・ブリュナを雇うことを決めたのも渋沢さんらしいんだぜ。今年の大河ドラマの主役だものね。ご実家では養蚕もされていたそうよ。そういえば第1話の幼少期のシーンで、蚕のダンス映像が話題になっていたわ。私はグロすぎてチャンネル変えちゃったけど。また、操業にあたって北海道から九州まで、全国各地から400人もの工女たちが集まったんだ。旧藩主など格式高い家柄の出身者や著名人が多く、フランス人教師から熱心に学んだそうなんだぜ。当時としては先進的な七曜制の導入と日曜休み、年末年始と柿の10日ずつの休暇、1日8時間程度の労働で、食費、寮費、医療費などは製糸場持ち、制服も貸与されたんだ。学校も設置されたそうだぜ。
てっきり売られた少女たちが働いていたのかと思ったけど、そうじゃなかったのね。むしろ、エリート公務員女性の集まりって感じだわ。学校に行けず、野良仕事ばかりの日常より楽そうね。だけど、当初は指導役のフランス人が飲む赤ワインが、若い娘の血と誤解され、公女の募集は生き血を絞るためだという噂が広まり、希望者が集まらなかったそうなんだぜ。ついこの間まで江戸時代だったわけだものね。赤ワインなんて見たことなかったでしょうし、逆にフランス人たちは日本人が食べる、イナゴの佃煮を見てどう思ったのかしら。ところが、若い公女にとって、様々な規律や騒音によるストレスも多く、1年から3年の満期になる前に、辞める人も多かったそうなんだぜ。入れ替わりの頻繁さから不熟練校を多く抱え、赤字経営を生む一因となったそうなんだぜ。この赤字に関しては、1875年、明治8年、12月31日をもってお雇い外国人が一人もいなくなったことで、解決したそうよ。契約満了で高額のお給料を払わなくて良くなったことが要因らしいわ。どんだけぼったくってたのか気になるわね。その後、三井家の入札によって民間の経営に移るんだけど、公女の労働時間は、開業当初に比べると伸ばされていったんだ。6月の実働時間は11時間55分、12月には8時間55分になったそうだぜ。読み書きや裁縫を教える1時間程度の夜学は継続されていたそうなんだけど、長時間労働で疲れた公女たちは必ずしも就学に熱心でなかったそうだぜ。公務員じゃなくなった途端これよね。民間払い下げって聞いた時、こうなると思っていたわ。いつの時代も、民間になると待遇が悪くなるものよね。こうして出稼ぎ女工の悲惨な、女工愛しの劣悪な仕事現場になっていくのね。糸根に翻弄される精神への厳しい実情もあるんだろうけど、女工愛しで有名な、あの麦峠の製紙工場は、富岡じゃなくて岡谷だけどな。結局、富岡製紙場は原合名会社への譲渡を経て片倉財閥と合併。戦時中も一貫して製紙工場として機能し続け、終戦を迎えるんだ。戦後は労働者保護法制が整備されて交代制が導入。労働環境も改善されたそうよ。あと、寄宿舎入寮者は無料で学べる片倉富岡学園が開校。片倉工業は、義務教育終了と同時に就職した女性に、良妻賢母教育を施すことも社会的責任と位置づけたの。富岡製糸場は新しい労働と女性のあり方について、常に最前線に居続けてきたのね。しかしその後、和服を着る機会の減少、中国産の廉価な生糸の増加によって、生産量は減少に向かい、1987年に操業を停止。それでも片倉工業は富岡製糸場を、売らない、貸さない、壊さないという方針を堅持したんだ。固定資産税だけで年間2000万円、その他の維持管理費用も含めると、最高で1年間に1億円以上かかったこともあるそうよ。修復工事をするにしても、コストを抑えることよりも、当時の工法で復元することにこだわったそうよ。そのおかげで良好な保存状態で保たれてきたわけだから、片倉工業様には足を向けて眠れないわね。というわけで、富岡製糸場の説明は以上。次に二つ目の構成資産、田島屋平旧宅。誰なのよ田島っておっさんは、女性差別云々とか言ってそうな名前ね。その田島さんとは漢字が違うんだぜ。ここは伊勢崎市に残る古民家で、田島屋平は、西洋育を開発した養蚕業者なんだぜ。母屋は総二階建て、間口は約25メートル、奥行きは約9メートル。その屋根には、宗屋蔵と呼ばれる形式の風通し口が設けられているんだぜ。養蚕の手法には、火器によって室内を温める温暖育の手法が存在していたの。一方で屋平は原則として火器を用いず、暖かくするのではなく、通気性の良い涼しさで蚕を育てようとしたのね。仮に火器を用いる場合にも、通気に配慮しようとしたのよ。この西洋育の開発を含め、優良品種の開発普及に貢献。明治初期の養蚕業で主導的役割。直接販売による海外交流。という点から、構成資産に含められているんだぜ。
現在も弥平さんの子孫が暮らしていて、代々保存に尽力してきたそうよ。ご先祖様の歴史的な開業をしっかりと受け継いできて、素晴らしいご家族だと思うわ。次に三つ目、高山シャート。ここは藤岡氏が所有しているんだけど、高山長五郎によって設立された高山社に関わる史跡なんだぜ。ここは、換気用の天窓が3つ突き出た高山家住宅、長屋門、桑の地下貯蔵庫跡などから構成されているんだ。高山長五郎は田島弥平が確立した、西洋行くと、針山神殿、原価田品村の養蚕農家で導入されていた、温暖育を折衷し、独自の養蚕経験も踏まえて、西温育を確立したそうよ。高山社産業学校は大規模な養蚕業の教育機関になったそうで、一時は、全国の養蚕の総本山の異名も取ったとのことよ。まさに養蚕の父って感じよね。このように、高山社は、優良品種の開発、普及、西温育の開発、教育機関として養蚕技術普及に果たした役割、が評価されて構成資産になっているんだぜ。現在残る母屋の建設は、1891年のことだそうよ。日本って宗教建築物は割と昔のが残っているんだけど、古民家で100年以上前のものが現存してるって、すごいわよね。次に四つ目、荒船風穴。こんにゃくで有名な下仁田町が所有する、国指定の史跡なんだぜ。岩の隙間から吹き出す冷気を利用した産種、蚕の卵の貯蔵施設で、冷蔵技術を活かし、当時年1回だった養蚕を複数回可能にしたんだぜ。1905年明治38年に完成した第1号、1908年明治41年に完成した第2号、1913年大正2年に完成した第3号、の3つの風穴で構成されているんだぜ。貯蔵能力は国内最大規模で、取引先は全国42道府県をはじめ、朝鮮半島にも及んだそうよ。高山社産業学校で学んだ庭や千住とその父清太郎によって彼らの自宅近くに作られたんですって。今回の世界遺産って、構成資産同士がすごくリンクしてるのが特徴的よね。複数の資産の合わせ技って、ある地域に密集している寺や神社をまとめているものが多いんだけど、それぞれの資産につながりがあるから、すごくストーリー性のある世界遺産だと思うわ。ここの運営会社として、庭屋清太郎は春秋館を設立。社名の由来は、春蚕に比べて質が落ちるとされた秋蚕を、春蚕に被験し得る水準に高めたいという、願いが込められたものであったそうなんだぜ。大量生産をしようとして、品質が悪かったことが富岡製糸場を作る目的でもあったものね。まだ冷蔵庫もない時代だもの。ここの風穴を工夫して、土蔵のような建物を建て、その中は地下2階、地上1階の3層に分け、蚕が自然に外気の温度に慣れるように工夫したそうよ。自然をうまく利用して蚕の保存に活用するなんて、素晴らしい発想よね。次に、世界遺産登録の経緯。文化庁は2006年と2007年に、全国の地方自治体から世界文化遺産の追加提案候補を公募したんだ。全国から寄せられた推薦物件は24件。その中の一つに、富岡製糸場と絹産業遺産群、日本産業革命の原点が含まれていたんだ。この時は日本産業革命の原点っていうサブタイトルがついてたのね。これはなくして正解だわ。長すぎると覚えにくいもの。平泉や富士山なんてサブタイトルのせいで長すぎて未だに覚えきれないわ。この時は、薄根の多くは、沼田市、赤岩地区養蚕農家群、国村、薄い峠鉄道施設、安中市、旧江の鉄道関連施設、富岡市、下仁田町、なども構成資産に含められていたんだぜ。薄根の大桑は養蚕群馬の象徴で天然記念物だし、鉄道資産なんかも面白いと思うんだけどね。そして文化庁は2007年1月30日に、富岡製糸場と絹産業遺産群として、世界遺産の暫定リストに記載したんだ。割とすぐ候補物件になったのね。この時は世界遺産マニアの間でも、本当に世界遺産になれるの?って懐疑的だったわ。すでに産業遺産として、石見銀山遺跡が暫定リスト入りしてたってのもあるけど、
だが、実際の推薦物件の選定は精選していく方向で検討が行われ、類似する性質の物件の一本化、文化財としての指定が困難なものを除外、産業遺産に含まれないと考えられるものなどを除外、一方で、新たに物件の追加を検討していったんだ。その後、2011年10月の国際専門家会議で、構成資産のさらなる絞り込みが行われ、資料面から富岡製市場との密接さを立証しがたい、碓氷峠鉄道施設などを除外、現在登録されている4件の構成資産で推薦することになったんだぜ。当初は日本の近代化に対する貢献に力点が置かれていたんだけど、むしろ国際的な絹産業史での意義を強調する方向で推薦されることになったそうよ。近代化っていう側面だと、軍艦島などの産業遺産とごちゃ混ぜになるものね。鉄道とかを省いて完全に絹のストーリーで押したのは、正解だったと思うわ。そして、2012年8月23日に世界遺産センターに正式推薦。2013年に諮問機関である、国際記念物遺跡会議、イコモスから派遣された、中国国立シルク博物館館長が現地調査を実施。そしてイコモスは2014年4月26日に登録を勧告し、同年6月の第38回世界遺産委員会で正式に登録されたんだぜ。中国には国立シルク博物館なんてものがあるのね。さすがシルクロードの国って感じね。直近の日本の文化遺産推薦は、厳しい勧告を受けてきたのに対し、この物件は、日本側の主張がほぼ全面的に認められたそうだぜ。その前の平泉、石見銀山、富士山が厳しめの評価を受けてきたものね。前年推薦の鎌倉が、4段階の勧告の中で、最も下の不登録を宣告されてしまった直後だったし、やはり、絹産業に着眼したストーリーが評価されたんだと思うぜ。長崎の境界群もそうだったけど、最近の世界遺産は構成資産の寄せ集めじゃダメだからな。土台となる共通の背景があると、海外の評価者にも理解されやすいと思うんだぜ。さて、次にこの世界遺産に適用された登録基準。文化遺産に適用される1から6の登録基準のうち、2、人間的価値の交流、4、人類の歴史上重要な時代を霊称する建築様式、が適用されたんだぜ。2、人間的価値の交流については、主に海外、異文化との何らかの関わりがある場合に適用されるんだぜ。フランスから日本に産業としての養蚕技術を、早い時期に、完全に移転することに成功した事実から、当てはめられたそうなんだぜ。富岡が技術改良の拠点になって、20世紀初頭の世界の生糸市場をリードしたんだものね。これは石見銀山が登録基準2を適用したのと同じような理由ね。あれも石見銀が世界の銀の3分の1を占めていたっていう、事実から適用されたんだし。4、建築様式については、生糸の大量生産のための一貫した集合体の優れた見本である。とのことなんだぜ。これ、文化庁の英訳なんだけど、なんだかよくわからない日本語よね。西洋の採用の技術を計画的に採用したこと。日本と極東に産業の方法論が伝播する決定的な時期だったこと。和洋折衷という日本特有の産業建築様式の出現を示す卓越した事例である。とのことよ。西洋の建築様式と日本の産業建築がうまく合わさった例って感じかしらね。登録基準としては2と4で納得なんだけど、5、土地利用の一環の優れた例、についても適用してほしかったわ。荒船風穴なんて、まさに土地をうまく利用した自然の冷蔵庫だと思うんだけど、どうも世界遺産の登録基準は、構成資産一部に該当するものが適用されない傾向にあるようだな。平泉だって金色堂だけで1、人類の創造的価値を表す傑作であるということが該当しそうなものなんだけど、登録基準が多く該当すればするほど価値があるってわけじゃないんだけどね。なるべく多くの基準が適用した方が嬉しくなるのは私たちだけなのかしら。というわけで今回は富岡製糸場と絹産業遺産群を紹介したんだぜ。産業遺産ってどうも難しいイメージがあったけど、歴史を紐解いてみると面白いわね。今ホットな渋沢栄一先生も関わっているんだもの。
個人的には女工さんたちの待遇が、国営から民営になると悪くなっていったっていうのが印象的だったんだぜ。民営になった途端扱いが悪くなるんだから、古参の女工さんも大変よね。ちなみに女工って言葉、今だとフェミの方に怒られそうで怖いわね。でも、富国強兵を支えた女性たちを称えたいと思うわ。富岡製糸場に行ってみたら、当時働いていた人のエピソードも展示されていたと思うんだぜ。当時の寄宿舎も残ってたと思うから、ぜひ富岡に見学に行ってみてほしいんだぜ。日本人って取り入れた技術を改良するのが得意って言われているけど、今回のはまさにそれだと思うわ。ぜひ当時の関係者の創意工夫を感じてほしいわね。それではご視聴、ありがとうございました。